皆さん、こんにちは。ひろきです。お元気ですか？今は、4時を過ぎて、もう4時半になろうとするところですね。そろそろ、あ、もう少しで仕事終わる。もう少しで帰れる。みたいなことを思ってらっしゃる方がいらっしゃるんじゃないでしょうか。ただ、そういう方は今この動画を見ることはできないですよね。すいません。大した話をするつもりはないんですけれども、あのですね、昨日の話なんですけど、昨日同居人とちょっとウォーキングをしたんですよ。まあウォーキングって言っても6000歩ぐらいですよ。それ大した歩数じゃないです。はい。ただなんかわかんないけど、ちょっとスキンシップもしたいなと思って、同居人に、ちょっと右のふくらはぎが張っちゃった、ウォーキングのせいで、マッサージしてほしいなってお願いしたんです。何を言ってるのかしらこの人は、みたいな感じだったんですけど、まあしてくれること、じゃあそこに寝なさいとかって言ってヨガマットの上に寝ることになって、寝ながら足をバタつかせながら待ってたんですよ。そしたら彼女が、あ、靴下脱いで待ってなさいって言われたから、靴下脱いで待ってたんですよ。そしたら、何このカサカサの足はとかって言って、足首がちょっと僕カサカサしてるんですよ。あ、多分靴下と香水のせいもあると思うんですけどね。足首に僕香水つけるんで、右足首だけ、はい、カサカサじゃないとかって言って、ちょっと待ってなさいとかって言って、なんか自分のボディクリームを持ってきてくれてですね、それでマッサージっていうか、すり込みをやってくれて、でその後筋肉マッサージをしてくれたんですよ。で、あ、気持ちいいなと思って、ありがたいなと思って、なんか喋りながらこうやってたんですけど、その時になんか僕が冗談を、ちょっと辛口の冗談を言ったんですよ。そしたら彼女が、なんてこと言うのあなたは、って明日の夜ご飯は焼きそばだからねって言ったんですよ。これ何なんですか？焼きそばだからねって罰としてみたいな感じで焼きそばのことを言われたんですよ。ちょっと大阪の皆さん、ちょっとなんか言ってやってください。焼きそばっていい食べ物じゃないですか。だから僕、え、焼きそばなのって言っちゃいました。喜んじゃって。で、同居人は、もう全く効果がないわ、この発言、みたいな感じで、そのままマッサージ続けてくれましたけど。焼きそばいいですよね。焼きそば美味しいですよね。いいですよね。何が悪いんですか？彼女もんじゃ焼き好きらしいんですよ。もんじゃ焼きより焼きそばの方が絶対美味しい。もう絶対美味しい。もうなんかおかしいな、文化がおかしい。やっぱり人は育ってきた環境によって好みが違う。うん、僕は焼きそば大好きです。はい。カップ麺でもいい、カップ麺でもいいから焼きそば好きです。はい。ただそれだけの話です。ただそれだけの話です。すいません。もう春ショー終わりです。はい。面白かった方はいいねをお願いします。あとコメント、ただののろけ話じゃねえかこの野郎とか、いろいろなんかコメントあったら
ください。あと、ですね、私、真面目な話も結構してるんですよ。政治とか。はい。あと、景気が良くなりだして、みんなが損しないようになったら、投資の話もしたいと思ってるんで、はい。ぜひ、チャンネル登録をお願いします。はい。お待ちしてます。ほんと、チャンネル登録、たまに来ると嬉しいんですよね。本当に元気づけられます。僕みたいな弱小 YouTuber は、本当に勇気づけられます。はい。なので、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。はい。それではまた別の機会にお会いいたしましょう。さよなら。